麦わらもよく子供の声がたくさん聞こえる中、最近ね、お子様がそうなんですよ、生まれたんでしょうか。実は自分のお父ちゃんそんな毛だらけだったらすごい嫌だもん。俺も昔ね、親父ひげ生やす時期あったんだけど、本当に嫌だった。で、なんで生やしてんの？すごい、結局さ、なんかひげ剃った方がいいと思う人グッとってやったさ、線超えたかった。いやだからそれは、多分一旦髪の毛切るまでちょっと様子見よう。髪の毛切って、良いひげで、いい感じでダンディに見えたら、グッポーズ。いいよ、それまで待つわ俺。そしてということで皆さん、どうもケンちゃんです。今日はですね、お友達や親戚の子供たちが来ております。で、超パーチューって言ってるでしょ。わーお、わーお、言ってるでしょ。チェヌ君も来てます。あれはチェヌ君です。チェヌ君も来てます。あれはチェヌ君です。チェヌ君の来てるはここが来てる。ちょっと来てるから、来てるから。俺もいい感じにここ来てるから。中野は晴れてるのに、やめとけ、腕がいいじゃないんだよ。という感じで皆さん、幼稚園児年長さんのお友達のお子様が来ております。今日は幼稚園児が描いた絵を絶対に買ってきて満足させた方の勝ち。イエーイ。今から呼んで絵を2枚描いてもらいます。それに描いてもらった絵を見て買い物行きます。とりあえずね、買い物行って戻ってきて満足させた勝ち。こっちの方が欲しいって言われた方が勝ち。そう。で、負けたらどうするの？全額負担。全額負担か。だな。なんでそんな嬉しそうなの？いや、結構すごい楽になりそうだね。そうだよ。なるほど。いや、そう、軽いトンチ合戦でもあるわけじゃない。スペースシャトルみたいなの書かれるとするじゃん。スペースシャトル買うの？でしょ？なんで借金しか買うの？なお、例えば、宇宙船とかキリンの絵を描きました。はい。その時は、上手に納得してもらえるの。そうだね。っていう感じでバトルしてるんですけど、お呼びしたいと思います。はい、もうここからは言っちゃダメだ。なるほど。あの、本人にはもらえるとか買ってくるとは言いません。はい、絵だけ描いてって、リュウイの絵が見たいんだって言ってる。買ってきたところでジャッジしてもらうから。はい、え、6歳だよね。リュウイ、それではリュウが登場でございます。あれ、キュウちゃんです。おお。3人だよ、3人で。どうも、キュウちゃんです。はい、どうもです。キュウちゃんです。キュウちゃんでございます。もう結構一緒に遊びに行ったりとか仲いいんだよね。なんかあのプール行ったりね。これ動画になるんだよ。恥ずかしい。大丈夫？バイダーマン。バイダーマン。そう。アベンジャー誰が好き？バイダーマン。バイダーマン。俺と一緒だよ、リュウ。という感じで、リュウちゃん、出演してもらったんですが、絵を描いてもらいます。いいか。自信ある絵は。はい。え、でもなんか前になんか絵日記みたいなの描いてて、描いてて、ミッションって俺描いてあって、俺アフロのボシャボシャの絵描いてて、そこそこうまかったよ。で、じゃあ今からキョンちゃんとクマちゃんに、そうそう、何も言わないで、何を描くかも内緒にして描いてもらう。2枚描いて。自由が好きなの描いて。自由に、じゃあ1枚目、2枚目。そうだね。で、1枚目がクマ、5枚目が俺。じゃあ絵描いてもらえる？うわ、どんな絵描く？ゆい、絵うめえよな。それじゃあ、はい、リュウ君、お絵描きスタート。何でもいいよ。何か何か俺ら見ない方がいいよ。そうだな、うん、楽しみにしとくわ。俺ら楽しみにしとこう。描いたら教えてね。はーい。何描くんだろう、楽しみだわ。いや、不安もでかいぜ、これ。これ時間かかるかも。そんな壮大な作品描いてんの？なんか、クマとリュウイさ、同い年ぐらいだよ。いや、そうなの。多分リュウイそう思ってる。うん。できた。お、できた。じゃあ、リュウイそれ言っちゃダメだよ。うん。そしたら、2枚目描いてください。はい。どうりゅうい、もうちょい、あともうちょっと、本当に終わった。おい、オッケー。上向いてて、1枚目がクマ、2枚目が俺で、それではりゅうい、じゅんちゃんたち見るね。じゃあせーの。おうち。ん？これは何、りゅうい、何マン？それ何、タートルじゃない？これ教えてなんだ。これは家だよね。家。黒。黒黒に家にした。これはリュウイ。これ何？カメ。カメか。合ってる、タートルだ。首こうなってるけどな。そんなリュウイの絵をさ、そんな揚げ足取るようなさ、首こうなってるカメ。なあ。いや、最高だと思う。あの、ピカソを感じる。絶対白地だ。なるほど。カメ。家。わかりました。ということで、リュウイ。あ？ちょっと待っててくれる？リュウ、ちょっと待ってて、俺らちょっと出かけてくるわ。うん、俺らちょっと大人の事情で出かけてくるわ。リュウ、待ってられる？あ、ちょっとこれ、ご家族とも相談した方がいいな。そうだな。ご相談していきます。痛い。
ただいまドンキホーテに来てます。何を買うかだね。まあでもちょっと予想してんだけど。はい、ということでドンキホーテに来ました。まあ言って子供だからおもちゃ系だと思うんだよね。てかドンキでカメってなったらおもちゃ以外思いつかねえんだけど。何買えばいいかわかんねえ。気に入られた方が勝ちだから気に入られるものを買う。やばい、マジでカメない。でね、あいつと一緒にディズニーシーか行った時にね、タートルトークでね、めっちゃ楽しそうにしてたから、クラッシュの、ニモのタオルでクラッシュも書いてあるみたいなのねえかなと思ったんだけど、あっ、おもちゃコーナー、この辺だろ。さすがに女の子ものすぎるな。なんか秘密基地みたいなの探そうと思って。さすがにちげえよな、タオルは。でも10分以上ドンキの中歩き回ってやっと見つけたんだよ、今ゼニガメを。どうしよう、いまいちこれっていうのが全然見つかんないんだよね。ドンキじゃダメかな。ですね、今のところ30分ぐらい探してるんですけど、ありません、全くない。家っぽいものが何にもない。家ってなんだよ。子供心つかみたい系 YouTuber としては負けられないんですよね、この戦いは。6歳の男の子だからな、あの辺に可愛すぎるもん買っても違うもんな。ワンチャンこれカメってことじゃダメかな。いいもん見っけだ、やばい、いいもん見っけだ。これゼニガメ、しかも見て、このリュウイが描いた絵と一緒じゃない。上に顔が見えてて上から見てる状態のゼニガメ。リュウイが欲しがった子の勝ちだから、リュウイ喜ばせればいいわけでしょ。でね、あいつ結構ね可愛いの好きなんだよ。ミニオンズとか大好きだし、絶対いける、勝った。ありがとうゼニガメ。皆さん、まだ決まってないんですけど、あのラジコンあるじゃないですか、あそこに家のマーク書いてあるんですよ。もうあれじゃダメという感じで帰ってまいりました。いや、参ったよ、参ったな。ドンキあんなにねえと思わなかった。なんとかなるもの買ってきたつもり。俺もなんとかなるもの買ってきたつもり。まあ、リュウイを喜ばせる選手権だから、これの再現度高くてもしょうがないんだけど、でも完全にこれのやつ見てた。音疲れたよ、ぐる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 してもらうね。それではリュウイを呼んで納得してもらった方の勝ちということで、負けたら全額さんで。俺はね、リュウイが喜ぶってことじゃなくて、親が嫌がりそうで困ってる。とりあえず呼ぶわ。何買ったんだよお前。それではリュウイくん、今から目隠しをしてもらいます。もう一回ちょっと目隠して。そう、俺らがパンって手叩いたんで開けて、そしたらこれが具現化してるから。そう、勝った勝った。はい、はい、いくぞ、うん、待ってろよ、リュウイ、いくぞ、うん、せーの。なんだよこれ。リュウイが描いた絵が具現化したんだよ。そう、カメ、テント。リュウイ家描いたって言ってましたけど、どう、リュウイ、両方ともリュウイにプレゼントしてあげる。どう、リュウイ、どう、リュウイ、嬉しい、嬉しい。ちょっと一回見せるね。これ何。これね、ゼニガメ。ゼニガメか。リュウイのさ、カメさ、上向いてさ、顔が上に見えてたじゃん。そのまんまなんだよ、これ、リュウイ、これ。そのまんまで押してもさ、リュウイがそのまま響かないよ。リュウイが描いたカメの通りなんだよ、このゼニガメ。なるほどね。リュウイ、これ見てた、これ。6人入るの。6人入るの。見て、前開くの、しかも。それ語彙数じゃない。あのね、リュウイへのプレゼントじゃなくなるから、それがさすがに。逆に、家持ってこれない。これぐらいしか出てこないでしょ、普通っていう感じで、リュウイが描いた絵が具現化しました。やった、リュウイくん、気に入った方だけもらえます。そう、一番欲しい方だけもらえ、一番欲しい方だけもらえます。どっちか一つしかもらえません。どっちがいいかなって考えてて、まだだよ。どっちかしかもらえないからね。そう、決まったら入ってって。決まりましたか。うん、じゃあ指をさしてください、せーの。はい、おお。お前な、いや俺もだろうなと思ったけど、ずっとそっちをチラチラ見てたんだよ。そうだ。いやそりゃそうだよな、お題的なね、ハンデもあるよ。いやそうだよ、だって家でしょ、そっちカメ、カメでしょ、カメこれしかなかった。本物買うぐらいしか勝ち目ねえ。じゃあリュウイくん、あげるプレゼント使って。今親が前にいると思うから心配なのが超迷惑なんじゃねえかなと思って。そうだね。じゃあリュウイくん、これプレゼントございます。ありがとう。家族でキャンプ行ってくれる。うん、その時俺も行くわ。じゃあいいよ。クマさ、あのおもちゃで一緒に家で遊んでればいいから、いい、それで。お前これ可愛いぞ、ゼニガメ。ダム、クマちゃんも一緒に行こう。クマちゃんも一緒に行こう。あ、お願いします。よかったね、いいやつだな、お前リュウイ。これさ、ガム入ってるしかも。聞いてごらん、ちょうだいって。ちょうだい。いいよ。幼稚園で描いた絵を買ってくる選手権制したのは私でございます。Thank you。 これで負けて全額負担は嫌だわ。お前のやつ俺の絶対10倍ぐらい高いじゃん。これ500円ぐらいだよ。だってじゃあそれにしたんだよ。カメ描いてあるもんがこれしかなかったんだ。でもリュウイ、これだけは忘れなよ。うん、描いた絵が全部具現化するわけじゃないからね。家で描いて具現化すると思っちゃダメだよ。分かった。そうだな、困るからな。
チャンネル見せてくれる？この動画が面白いと思ったら高評価、チャンネル登録できんのか、できんのか、せーの、この動画が面白いと思ったら高評価、高評価、チャンネル登録、チャンネルグーグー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 、スクリューファイルドライブ、スクリューファイルドライブ、せーの、チャンネルグーグー、よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございます。見た人みんなが全力で楽しめるかい。ありがとう、リュウイ、ありがとう、リュウイ、これもあげるから。あ、ガム食うか、リュウイ。うん、本当に美味しい。美味しい。本当に本当だよ。